新年明けましておめでとうございます。2024年、今年は辰年ですね。昇り竜のように上へと登っていきましょう。ごきげんよう、マニーです。私は今、羽田空港にいます。今回は羽田空港から神戸空港へ行き、神戸から淡路島へ渡って渦潮やドラクエの記念碑などを見に行こうと思います。それでは本編へどうぞ。お待たせしました。まもなくご搭乗機です。お忘れ物のないように。皆様おはようございます。この飛行機は ANA 神戸行き。席をお立ちになりませんようにお願いいたします。お気になりご使用ください。Dear passengers, we are now making our final停車駅は計算科学センター神戸動物王国富岳前、医療センター市民病院前、市民広場、港島、中公園、ポートターミナル、貿易センターです。This train is bound for P01 Sannomiya Station.
今から、ルインっていうのかな、滝に行きます。布吹の滝だそうです。でもどうやって行くんだろう、どうやって歩いて行くんだろう、これ。今そこの売店のおじさんに聞いて、これをもらいました。ここ歩いていいんだって。なんかさ、こんなとこさ、歩いちゃダメって感じだよね。高速道路みたいな。結構なんか古いそう、この橋。麺炊き、ちょっと行ってみます。急な階段行きます。よいしょ。きつい。着いたっぽい。よいしょ。これだね。じゃあ戻ります。戻らないで、この布引き五本松園庭まで行ってみようと思います。よいしょ。行くよ。
じゃああと0.5キロみたい。行きます。さっきよりね、道が整ってるから歩きやすい。行きます。到着。疲れた、マジで。これみたい。これだよね。違ったりし。では戻ります。明日筋肉痛やばそう。結構ね、急だよ、ほら。こっち向いてみんな。はい、チーズ。よし。はい。お腹すいた。あれだ。あった。すごい大きい。で、ここですごいかわいい。台座の裏に手形があるとのこと。ああ、これだ。ご飯食べます。暑いです。終わっちゃったりして。
さっきさ急いでハンバーガー食べたんだけど、まあすっごい美味しかった。まあでもすごい美味しかった。ハンバーガーであんな美味しいの初めてかもしれない。玉ねぎがいい感じだったのかな。さ、Google でバス停の方行ったら全然違うバス停が表示されてて、そんで来た時に降りたバス停、ここに戻ってきたんだけど、ここからバスが出るのは間違いないんだけど、あと1時間待たなきゃいけなくなっちゃった。なんか現在地ここだから、足痛いんだよね、この靴。寒い。これだ。やっと着いた。バスに乗って1時間ちょっと。でも500円で来ちゃったんだよね。1時間も乗って、すごいね。寒い寒い。はい、お部屋に着きました。こんな感じ。なんか靴をね、玄関みたいになってて、ここで靴を脱ぐみたいです。よいしょ。狭いけどいい感じなんじゃないでしょうか。ここに冷蔵庫がで、ナイフでここに通ります。で、これ浴衣を借りたやつ。これがもともとあるやつだそうです。このお水とお茶はサービスだそうです。あとちょっと待って、忘れてた。トイレとかこんな感じ。今日はここで食べてみます。これ靴脱いで、はい。
なんかすごいすごいよ、なんかすごい、ここかわいい。川みたいになってんのかな。すごい。突然ですが、私のカブちゃんたちを、チェックしてます。今日は日経平均がちょっとだけプラスで終わったんだけど、マイナスいっぱいです。まあでも全体的にまだ、損はしてないので、まあ下がって緑がいっぱいだけど、まあってとこかな。1億星。おはようございます。朝です。結構ぐっすり寝れました。朝、家かと思った。景色はこんな感じ。マンションが見えます。でもあっちの方とか、こっちの方、山がありますね。天気、暗い雲があるけど、こっちなんかすごい晴れてていい感じ。この部屋の内装の壁が素敵だなと思ったので見せたいと思います。ここの縦縞の壁かっこいいよね。あと天井の色を暗くして壁の方が明るめな色。これこんな感じ。天井はね、なんか切れみたいな。ね、和風だけど素敵な感じです。じゃあね。はい、一泊のお泊まり終わりました。じゃあ富士塩クルーズに行きます。
と。渦潮クルーズのチェックインが終わって、今あそこ見えるかな、あそこにね、なんか神社みたいのがあって、ちょっと気になるから、乗船時間まであと1時間くらいあるから行ってみたいと思います。結構さ、昨日階段登ったから足がすいません。よし。
イージー発射
さっき渦潮のところで買ったアイスクリームがあまりにも美味しくなかったので、このアイスクリーム屋さんで買いました。すごいお店の中も可愛くて美味しそう。いただきます。バス停わかります？え？バス停わかります？あ、バス停位置聞きました。地図みたいのもらいました。バス停バス停着きました。はい。ここ行って道があるんで、これ行ってもらって通路っていうか、まあだいぶ広いとこがあるんで、行ってもらって、ほんで県道があるんで、はい、渡ってもらって左行ってもらって。かわいい。着いた。
空港の展望デッキなんて初めて来る。何あれ、ブロッコリー。バルブスコリーだ。ご搭乗ありがとうございます。お待ちしておりました。最後までご視聴いただきありがとうございました。淡路島の旅いかがだったでしょうか。それでは次回の動画でまたお会いしましょう。